旅行の達人。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。こんにちは、旅行の達人のジュミーです。今日は新潟の定番観光スポット10選をご紹介していきます。観光旅行するなら外せない定番の観光地、新潟県にもたくさんあります。豊かな自然に恵まれた新潟県では、大自然の中でアウトドアを満喫したり、米どころ新潟ならではの日本酒が堪能できるお店や、歴史が好きな方には欠かせないスポットなど見どころが満載です。さらには大花火大会などのイベントを楽しんだり、上質なスキーリゾートで思いっきり楽しむウィンタースポーツも素敵ですね。そして日本人なら温泉も重要ポイントでしょう。新潟の定番観光スポットを10選でご案内いたします。この動画で紹介されてないおすすめがありましたら、ぜひコメント欄でシェアしてくださいね。まず最初にご紹介するのは白山公園。新潟の定番スポットである白山公園では、池、築山、花木が見事に配置された美しいオランダ風回遊式庭園を見ることができます。日本の都市公園100選にも選ばれた都市公園なんですよ。日本国内で公に造園され開設された最初の25箇所の公園の一つなんです。春は桜、夏には蓮、秋の紅葉、そして冬の雪景色と四季それぞれに彩りも美しく、たくさんの方が訪れています。新潟の歴史が刻まれた石碑や史跡も保存されていて、新潟を代表する定番の観光スポットです。次にご紹介するのは弥彦山。弥彦山は新潟県の西蒲原郡弥彦村と長岡市との境界にある山で、標高634メートルは東京スカイツリーと同じ高さなんですよね。登山で登るなら表参道登山口から山頂まで1時間半くらい、初心者でも安心して登れます。歩いてはちょっとと言われる方でも大丈夫。弥彦山ロープウェイや弥彦山スカイラインもあるので楽に頂上まで行くことができます。9合目には弥彦山頂公園があり、展望レストランや回転昇降展望塔からは越後平野や日本海を一望できます。夜になると素晴らしい越後平野の夜景と満天の星空を見ることができ、まさに絶景スポットですね。次にご紹介するのは新潟県立植物園。新潟県立植物園は熱帯植物ドームをはじめとする3つの観賞温室からなる植物園です。中でもメインの熱帯植物ドームは高さ30メートル、直径42メートルの国内最大級のドーム型温室です。内部はジャングルのような雰囲気にあふれ、岩山から流れる滝は落差15メートルという豪快さ、植物も約550種、4000株が勢ぞろいで、中でもバオバブやオオオニバスの開花は非常に珍しく必見です。企画展示では季節によって異なる魅力の植物を取り上げて展示をしています。園内に作られた主園路はウォーキングにも最適、ボタン園、ツツジ園、ハーブ園などの様々な宿根草花壇などが楽しめます。次にご紹介するのは氷湖水金公園。毎年10月中旬から3月中旬まで約5000羽の白鳥が飛来する地として有名なのが氷湖水金公園です。1944年、野生の白鳥の餌付けに成功、国の天然記念物にも指定されました。その後、氷湖周辺の豊かな自然を残すために水金公園の整備が行われます。氷湖はそのままにして、周囲に水鳥が生息できるようあやめ池、桜池などの新たな池を作り、様々な野鳥が観察できる社や遊歩道なども整備されました。園内では四季折々に花々が咲き誇り、市民の憩いの場として親しまれています。資料館などもあってご家族で楽しめるスポットですね。次にご紹介するのは寺泊水族博物館。海に浮かぶ八角形の建物が印象的な寺泊水族博物館は、四方を海に囲まれた水族館です。そのため館内を観察して回るだけでなく、飛来するカモメやウミネコなどの海鳥たちや寺泊に生息する小魚たちとも出会え、より身近に海を感じることができます。展望室からの景色はまさに絶景。美しい日本海だけでなく、天気のいい日には佐渡島も見ることができます。館内は1階から3階が展示スペースで、世界から集められた300種1万点にも及ぶ珍しい魚たちが暮らしています。ダイバーによる餌付けや鉄砲魚の餌取り射撃などのショーも行われ、魅力満載のスポットです。
次にご紹介するのは尖閣湾揚島遊園。新潟県佐渡市に立つ観光施設が尖閣湾揚島遊園です。世界一の絶景として有名なノルウェーにあるハルダンゲル峡湾の景観にも負けないほどの美しい海岸美と言われています。展望台からは素晴らしい景色が一望でき、周辺は全国渚100選に指定されている海中公園となっています。海中投資船に乗船して湾内巡りを楽しんだり、海中の様子も観察できます。近海の魚が展示される水族館やパネルなどの展示が見られる資料館や売店、軽食堂も併設されています。大ヒット映画君の名はのロケにも使用されたことから、尖閣湾の名は全国に知られるようになりました。次にご紹介するのは鳥屋の形公園。鳥屋の形公園にある鳥屋の形は全国的にも珍しい都市部に接している石湖なんです。石湖とは海の一部が切り離されて小沼化したものを言い、ラグーンとも呼ばれています。湖の周囲は桜の名所でもありますし、南側の地域には大規模な公園が広がっています。お花見の時期には鳥屋の形公園朱木地区内の広場も大勢の人でにぎわいます。のんびりと湖沿いにある園路の散策もおすすめですね。また園内にある野鳥観察者の展望台では、頭の上のすぐのところで羽ばたく白鳥の姿が見られますし、なんと羽音も聞こえてくるんですよ。次にご紹介するのは清水園。清水園は素晴らしい日本庭園が有名ですね。清水園の庭園は越後路から東北にかけて他に類を見ない名園です。強風に作られた庭の中心に水の字を描くように大きな池を配し、その周囲に園路を巡らせて各地の景勝を再現した庭園なんですよ。この形式を池泉回遊式庭園と呼び、10万石の大名の下屋敷にふさわしい庭園となっています。近江八景を取り入れた庭園には巧みな遠近法が駆使され、技術的には桂離宮、要素的には苔寺と重なりますね。次にご紹介するのは芭蕉園。芭蕉園は奥の細道300年を記念して建立された芭蕉像が建てられた庭園です。俳人松尾芭蕉が奥の細道の暗夜中に出雲崎に立ち寄りました。芭蕉園には芭蕉筆の銀河の字を刻んだ句碑も立っています。また園内には俳句ポストが設置されていて、年1回選句を行った上句集が作成されています。当時芭蕉が一泊した大崎屋跡も芭蕉園の向かい側に残っています。松尾芭蕉の足跡をたどって芭蕉園を訪れてみてはいかがでしょうか。最後にご紹介するのは伊地見の公園。新潟県柴田市にある自然と様々な施設を有する総合公園が伊地見の公園です。陸上競技、サッカー、テニスなどができる都市公園で、樹齢200年ほどの赤松を主体とした樹林に覆われた恐竜地にあります。東には飯豊連峰がそびえ、北西方向にある市街地を望むことができる名勝地、都市公園100選にも選出されています。300品種60万本のあやめが咲くあやめ園は夏が見ごろ、公園の中心にあるマス型の池には冬になると多くの白鳥が飛来します。春は桜などの花見スポットとして大勢の皆さんが訪れにぎわいます。春夏秋冬、いつの季節も楽しめる公園なんですよ。今回は新潟の定番観光スポット10選ということで、新潟の観光では外せない定番スポットのご紹介をしました。いかがだったでしょうか。数ある新潟の観光地の中から自然に浸れる公園や景勝地をメインとした10選でしたが、まだまだ新潟には素敵なスポットがたくさんあります。お出かけの前にいろいろ調べて目的に合ったスポットを巡ってください。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料、今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。